はい、おはようございます。おはようございます。今回は野池の取材ということで、はい、野池アドバイザーの中井さんに来ていただいてます。はい、中井さんはね、全国の野池を結構釣り歩いてて詳しいということなんですけども、はい、この池はどうですかね、今回のこの池、この後ろの池は。香川県の野池なんですけど、まあ有名アングラーも来られてますね。はい、来てるんですか。来てますね、はい。こんな全国に1億2000万個ある中のこの一つの野池でそんなことがはい、起こってますんで。すごいピンスポットに来てしまいましたね。はい、まあ有名なメジャーな、はい、メジャーポンドですかね。メジャーポンドです、はい。まあ、そんなメジャーポンドで今回中井さんのこの作ってきたルアーっていうのは、これはあの今作ってるダウンショットに特化した鉄パドっていうワームです。パドルですね。そうです、パドルですね、はい。パドルって最近ちょっと珍しいワームなんですけど、はい、なかなか新製品もパドルっていうのはなかなか聞いたことないんですが、はい、まあ、野池でそういう、ね、新しいっていうか、はい、まああんまり最近はみたいなパドルを使ってどういう風に釣っていくのかっていうのを、はい、今回見てもらいたいと思うんですけど、はい、まあ、僕の方はちょっと大元の小さい方も今回作ってきまして、これもね自分で流してきてますから、ワームが溶けるまでにコーンポタージュを食べる。これはナイトブラックです。これも自分で使う分は自分で流して持ってくると、それもまたバスプロみたいな感じで、はい、まあ、この2つのルアーを ね、 そうですね、まあ、見てもらって、はい、使い方等をちょっと見てもらいながら、このメジャーポンドちょっと攻略しましょうか、はい、よろしくお願いします、ね、はい。でこうやってね、なんかちょっとテンション上げながら喋ってるんですが、はい、実はこれね三脚を立ててですね、二人で喋ってるだけなんですよね、はい、これ、はい、ちょっと動いてみます。フレームアウトとかしてみます。フレームアウトしたらちょっとダメですよ、立ち位置があれですね、はい、後でずれてしまうんで、はい、カメラマンなんとこれ不在ということでこの不景気でですね、フロントラインさんもついにカメラマン出せないということでですね、二人で行ってこいということで、はい、二人でこれ今来てますんで、はい、まあ、この後撮影なんですが、どうやって撮るのかと言いますと、まあ、2人で交代で、そうですね、これ撮影しようかなということで、はい、僕は初めてなんで、どう撮れるかわからないですがですね、はい、まあ僕らも、まあ、カメラマンではないんで、まあ、ちょっと交代しながら撮るんで見苦しい点もあるかと思いますが、この辺はちょっとご了承いただいて、はい、よろしくお願いします、はい、じゃあちょっとやってみましょうか。はい、いきますか、はい、はい、まず1投目で釣るとこお願いします1投目ですか。じゃあ鉄パドでちょっとフロントラインさんからお借りしてるプロトのいい竿をちょっとお借りしてやってみたいと思います。そこですか。そうですね、釣れるとこはついてもないですね。ここ結構こうブロックがこうなってるとこって、このこっち側にこうどっちかにつくんですけど、そこも今2回通したんですけど、遠くからと近くからと。実はこれを狙ってたんですか。はい、あ、食いましたね。やっぱりやはったけど、めっちゃいいなこのさ。ええ感じですか。ええ感じっすね。これが本当にトルクがあるいう竿ですね、これ。まあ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 。まあ、ここのバス君も。よいしょ。
ちょっと小ぶりです。ダウンストップ。じゃあ体現の 3.5 インチか 3.6 インチかよく分からへん曖昧なサイズでいきます。はい、こういうのをいけて変化が少ないんで、まず目に見えるところをやっていくっていうのはまあ基本ですけど、当たった。来た。ほら出たでしょ。する前に喋りましたよ。ですね。する前に喋らんと怒られるからね。はい、怖い怖いですよ。喋らない。怒られるから。小さいですけどね。はい。よいしょ。狙い通り。まあ、ちょっとサイズはまあ別として。はい。やっぱ変化が少ない木なんで、ああいう角についてました。はい。体現の 3.56 インチ。5、6インチ。で、出ました。これがね、食感がなんかいいみたいでね、離さないんですよね。結構ね、あの、今ロケ中のこの気温も、結構あの春の中だるみっていうか山間地温で冷えて、結構地元の人の情報ではねタフってるっていう感じで釣れてないみたいなんですけど、それでもやっぱり食ってくるんで呼び寄せてると思います、はい、あまりにもちょっと釣果の方が渋すぎるんでおかしいなと思って今ちょっと水温を測らせてもらったんですけど、まあ流れ込みがあるところと日だまりのシャローと大体15度から15度切るぐらいなんですけど、この時期だと野池シャロー、まあ、要は水面からこれぐらい20センチ弱ぐらいのところに測って18度ぐらいないといけないぐらいの時期なんですけど、3度っていうと致命的なんで、その辺がちょっとどうかなと、うん、この後どうなるのか、この池だけがそうなのかわからないですが、はい、次はバスバス池に行くぞ。はい、バスバス池にやってまいりました。変な名前ですけど、ここはですね、水はクリアな感じで、まあディープがあって綺麗にシャローに上がっていって、ウイドもあって、あとインレットがあってアウトレットがあって、まあ、結構いい池で、かなりでかいワスを見てるんですけど、私は釣ってないですが、それをちょっと仕留めてもらいたいかなみたいな感じで、どうなるのかまだちょっと水温とかも測ってみて、はい、攻めてみたいと思います。よろしくお願いします。じゃあ鉄パドで挑戦してみたいと思います。バスバス池、バスバス池、バスバス君釣れるかな。沈みも知り尽くしてるし、打っていってくださいね。はい、ちょっとピンで。高井さんやったら知ってるとこ打てるでしょ。はい、ピンピンでちょっと間の4ポンです。でキャストして水温計をちょっとつけときますわ。とつけといた、よいしょ、水温計がここで、ここやっぱ16度ありますね、うん、せやけど深いとこがあるところはやっぱりバス深いとこにいるんで、この時期さっきフラーッと上がってきてたやつがまた上がってこれば釣れそうですが、なぜ何もないんで、ここウイードしかないですね。ウイードしかないですね。あと深いとこはちょっと深すぎて探りきれてないんで。あ、分かんない。
このサイズは釣れるんですけどね、こんなとこからでも抜けますみたいな、まあサイズがちっちゃいですから。鉄パドダウンショットでめっちゃ可愛いですけどね。ちょっと大きめの池に来ました。まあ、気温もねちょっと上がってきたんで、ちょっと服装も軽装にして狙ってみたいと思います。ちょっとここで釣れへんかったらやばい状況です。まあ、気温も上がってきて水温も上がってると思うんで頑張ってみたいと思います。この池はですね、全体的にはフラットな皿池なんですけど、あと、まあ、オーバーフローが1箇所あるのと、あとまあ取水の農業用のポンプが何箇所かある、まあ ほぼオールほぼというかオール互換されない、そんな感じのところで、まあ結構回遊の魚が多いの池になるんで、はい、でかいのもいますし、水質はちょっとまあマッディからステイン、そんな感じですね。ドクリアになる時も季節的にはあるんですけど、梅雨明けぐらいは結構クリアな水質に戻ることが多いんで、まあ、そんな感じで、まあ、濃い船みたいな、そういう魚の個体数は多いところですね。はい、はい、まずは、体現5インチ、ポピュラーな、このワームでポピュラーな使い方のネイルシンカーのリグでいきます。水深がちょっと浅いところをやりたいんで、これは 1.8g のシンカー入れてやってみたいと思います。この後ろにですねウィードがちょっと入ってるんで、そこを今変更で見て見つけたんですけど、ウィードにちょっと取水口ですかがあったんで、ちょっとそこをちょっと通してみたいと思います。あ、一点来てる。ちょっとサイズあれですね。え、いやおもろいね。え、すごい。レバーブレーキ、こういう時で便利ですね。1投目で釣れました。はい。変更で見たら顎がブレイクラインなんですよね。はい。ちょうど。やっぱりいましたか、そういうお気に入りブレイクライン。なんか誰かのワームついてる。ん、スモラバついてるこいつ。おー、ほんまや。はい、ついてました。でも誰かのスモラバが何なんでしょうか、これは。切られてますね。誰か切られてます。うちのスモラバではないですね。まあそれは良かったですけど、はい、まあ誰かが釣れ、取った魚も食わしちゃう。はい。ね。タイゲン。タタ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 タイゲン。はい。タイゲンです。リグはあのダウンショットです。これ今作ってる鉄パドっていうワームなんですけど。やっぱそこら辺ですか。ですね。まあ、変更かけてもらったら、だいたい地形が分かってもらえると思うんですけど、当たりましたね。おお、まあまあ、まあまあサイズ。
いいっすねこの竿。これちょっと欲しいですねこの竿。プロコタイプ。はい。ちょっと僕下手くそなんでこれ。上がってこんすね。タフだなでも。まあまあっすね。まあ、ノイケやったら十分やと思うんですけど。おお、よう走るな。ちょっと時間かけちゃっても大丈夫ですか。いいっすよ。カットしますし。出てますか。もういけそうじゃないですか。もういけそうっすね。よいしょ。魚ちゃん。よいしょ。まあこんな感じで鉄パドっすね。うわうわ鉄パドでダウンショットでスピンするんで全く新しい動きだと、はい、頑張りますちょっと色をナチュラルカラーに変えて行ってみたいと思います。もう基本そこですね。僕が今このダウンショットでやってるのも、まあネストがあろうこれからできようとするスピンあエリアで、まああのそういうバスを頭で想像、僕サイトフィッシングするのでネストのバス直撃した時のイメージを見えないところでブラインドでまあやってる感じですね。だからあこの辺ネストあるんちゃうかな。音も変わったなっていうところでステイさせて、まあ、そこでこうシャクって跳ねてアクションつけたら振ってプンって当たって持っていく、まあ、それがネストでこう見てやってるのを本気でイメージ。だからもう皆さんもまあ釣れたと思ってるやつは、まあ、ほぼこの時期はネスト絡みのオスであったり、まあその食いましたね。こんな感じで今も止めてる時にアクション入れて止めた時に来るんで、でもこの辺とかもこうオスやと思うんですけど、だから結局そういう魚を狙ってなくても釣れているというのがあるんですね。それを僕は狙って釣ってるから釣れるという、意識してやってる。そうですね、意識してやってる。見えないですが、はい、こういうふうに釣れてしまう。はい、こいつは目がまだ、よいしょっと、おっと空中キャッチしてしまいましたけど、こいつは 目がまだ普通にブラウンのお目目してるんで、そんなにネストは意識してないと思いますけど、まあ、まあこんな感じで野池ならまあまあこれぐらいのサイズが釣れれば、まああんだけ引いてくれるんで、の今使わさせてもらってるプロトのスピニングも結構パワーのある竿なんですけど、あんだけ曲がるんで。フロントラインのホームページに載ってますんで、はい、それ一回見てください。いやぜひぜひ。ちょっと琵琶湖ばっかりですけど、今後ちょっと野池も増やしていきますし、ね、こんな感じ。そうです、ウォブルこけそうになるアクション。であんまり早く巻くとあの回転してしまうんですけど、それを微妙なバランスでやるとこうふわふわふわっとこう変なアクションですね。だから不規則なのがいいっていう、はい、3.5 インチなんかこれ反則ちゃいますの。いや反則です、はい。これにちょっと重りを、これ軽めでいきます、はい、1.3g、 1.3g のレインズタングステンシンカーをインサート。
大体もうこのちょうど右の部分からね、はい、まっすぐ入れる感じでいいと思います。さてガスを呼んでくれるでしょうか。超波動生物タタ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 。やっとこのサイズにしてやっと体現、水押しが普通になってくる普通に抵抗あるかなっていう。5インチやばいですね、あれ。水の抵抗が、はい、かなりやばいですね。半端ないよこれで。普通の釣りしてる感じやもんですよね。まあやっぱそんだけ水押しがあるいうことは水中でアピール強いですからね。絶対呼びますね、はい、呼ぶ呼ぶって中井さん言うたはず。はい、呼びます。ただ今日はね、バスの気分がダメですね、これ。くた、くた。はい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 、おっしょ。やっぱ呼びましたね。今回はフォロー成功ですね、はいはい、体現で来ました。いやだってそれ反則ですもん。3.5 インチ。でかそうですね。お、これはちょっとまあまあする。ね、いい感じですね。ちょっと疲れさします。はい。よう走りますね、ここのバス。行きますわ。はい。重い重い。おお、ええ感じじゃないですか。はい。負けましたね、これ。体現の 3.5。体現でヒットです。サイズダウン成功しました。リーダー12ポンドの気配を難なく消してますね、このワームは。余裕で消えると思いますね。存在感ありすぎでしょ。はい。だって 3.5 インチのワームにリーダー12ポンドで普通やらんでしょ。間違いなくやらない。琵琶湖やったら結構連れ引きしないパターンですからね、はい、タックルセッティング的には。来た、よっしゃ来た、よっしゃ来たって言ってたら来たよ。連発です、連発です。サイズ的にはさっきよりマシですね。上がってきました。色なんか黒いですけど、あ、同じぐらいか。色黒いから間違ってた。あ、いいファイトですね。どうですか、たまには野池のバスの。おもろいですね。少年に戻った気分で、まあずっと少年だと思いますけど、ね、気持ちはまああのアダルトチルドレンなんで間違いないです。こんなことばっかりしてます。ちょっと抜きます。うわ、ちょっとでもこれ重いで、さっきより。ウエイトありそうですね。顔が大きいですわ。うわ、やばいわこれ。さっきより全然あるわ。どうしよう、いけるかな。 いっちゃってみますか。切れたらちょっとかわいそうですね。さっきよりもう全然40アップありありっすね。40やん。40ジャストぐらいか、これ。いい感じっすね。いいね。体現やばいっすね。あかんって。体現 3.5 インチか 3.6 インチかよく分からへんけど、その辺のサイズの、1.3 グラムレインズタングステンネイルシンカーリグ、はい、綺麗ですね。もう池のバスやったら十分なサイズと引きと綺麗さ。体現すごいですね。
よっしゃ来た。やっぱりあの障害物抜けた時に、いやーちょっと分かんないです。あ、まあ、まあアベレージって感じで、はい、リーダーポンドス落としたんですよ今日。渋いから後半そっ、さっき強気の12ポンドやったんですけど8ポンドに落としたら一発でした。ではちょっと負けじとうちのやつもちょっと当たり色のパプウニで行ってみたいと思います。この辺で釣れるはずなのに来ましたね。釣る前に喋りましたね。おー、いい竿やなこれ。おいでおいで、よいしょ、こんな感じですか。ちょっと小ぶりですけど、もう完全にプロとの竿で、完全に今ちょっとショートバイトだったんで遅らせたら飲まれてますね。若干バスのお目目がだいぶオレンジに怒ってます。うわー今ゆっくり巻いた、ええ動きしとったわこれ。やばいっすよねあかんのちゃいますっていう動きしとった今あんまりやらへんでしょストップアンドゴー。はい、みんなやらないですね。でも大元の場合はこれでもアクションが出せてしまうという、勝手にイレギュラーにバランスを崩してくれるというのがこのワームの特徴です。ストップアンドゴーできた。